番ゲースのルール説明。人狼ゲームを元にしたオンライン対戦ゲームです。俺人狼あんまやったことねえんだけど。プレイヤーはクルーメイト、船員とインポスター、詐欺師に分かれてプレイします。誰が詐欺師かは分からん。クルーの目的はいくつかのタスクをクリアし、ゲージを満タンにし船を脱出します。詐欺師の目的はクルーにバレずに抹殺すること。またクルーは議論をして全ての詐欺師を見つけても勝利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 通り通り通り松坂通り。詐欺師は電気を消したり、ダクトを使ったり、扉を閉めたり、いろんな方法で妨害ができます。残りのクルーと同じ人数になった時点で勝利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 通り通り。倒れたクルーはお化けとなってタスクの補助もできます。あ、思い出したわ。大学の時にちょっとみんなでそっちの勉強してて飽きてきたから、ちょっと人狼ゲームでもやらねーっつってみんなでやった記憶があるな、一回だけ。それじゃあ早速やってみよう。やってみよう。いやでも視聴者さんが見てるから見てみようか。いやでもゲーム実況してるの俺だからやってみようか。いやでも結局見てるのはみんなだから。いきますよ、いきますよ。お願いします。それではお願いします。お願いします。よーし。お、クルーメイト。もう今回クルーメイト多いね。安心するからいいけどさ。さあどうしようか。あ、まずはこのメインゲームよね。まずはアマンガスといったらこれがメインゲームなんで。いいですか、実況するのが。ちょっと口喋ってやるのもちょっと疲れてきたんで。さあ、としそうさんが一人いる。この3人よく一緒にいるな。 OK? ちょっとサスケやろう。誰かとやっぱ最初は一緒にいる方がいいんだよな。タスクももちろんそうなんだけど、タスク勝ちってね、もうここまで来るとなかなかできなそうだからな。誰かいる？でも誰もいない時にさ、そこで立ち止まる？誰もいない時に死体見つけた時怖いよな。真央さんがいる。メインゲーム、メインゲームはまず隕石から守んないと。あー、また一人じゃん。やばい。はいはいはい。誰とも会ってない。あ、リプター。あら、二人。フリーザー。はいはい。あら。僕レポートしたんですけど、ね、はい、そう、なんかレポートがストレージとエレクトリカルの間の通路ぐらいでレポートボタンを押せたんで、場所は分かんないですけど、詳しいとこは。僕も分かんなくて、エレクトリカル。うん。そう。エレクトリカルとストレージ？そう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 。そう、なんかその微妙なところでレポートボタンが押せたから、うん、なんか俺が見たときはフルコンさんがそこらでうろうろしてたの見て、それはレポートボタンで、ね、死体を探してんのか殺した後なのか分かんない。見つけようとしてた。うん。でも押そうとしてたんやけどね。うん、先に押されたぐらいの感じ。俺多分アドミンからストレージ行ってエレクトリカの停電直そうとして、うん、今ちょうど停電の画面を開いたタイミングでレポートが出たから、うん、直近じゃない死んでんの。そしたらじゃあフルコンさんになるぞそれ。え、じゃあダムだ俺。でも、もう探してたから。でもダムでもないんかな。でもダムさんはわからん、なんか暗くて。これは上から来て、カフェテリアの方から抜けて、じゃあ地区に追いかけられてると思って、はいはい、アッパーからカフェテリア抜けてストレージ行ったから、うん、結構人に会わなかった、うん、最後の最後にフルコンさんの近くに多分死体があったとこで止まってるはず、多分。ここさんとトシちゃんってさ、うん、はい、うん、俺はアドミンの右のタスクやってから、うん、停電やったけどね、やって、うん、でその後アドミンの表示、うん、アドミンを見てたら、うん、報告やったね。ココさんは停電やったからちょっとわからん、うん、真央くんの後を追いかけてキルした可能性もまあないことはないんやろうけどね、うん、僕も最初はウェポンズで、うん、としそうさんと一緒にいて、うん、でその後アドミンの方に行きましたね。うん、うん、うん、あ、じゃあそこでポンからアドミンまで一緒なのか。ペットラさんは？そうそう、私はナビゲーションでタスクやってるって、その後ぐらいに電気が消えてウェポン通ってカフェテリア通って、うん、まあ消しに行こうとしたところで報告が入ったみたいな。レプさん右側いたんだよね。あの、待って、うん、うん、うん、
まあでも俺はすげえフルコンさん怪しく見えるけどな。近かったし、なんでレポートしないんだろうな。似てないからな。俺じゃないんだけど、でも、サムでもない気もするっていう。うん。はい。わかりました。この語り口はベルクラさん、ベルクラさんです。ベルクラさん一人と、あと、やられますよ、今。今、俺やられますよ。ベルクラさんと、あと、OK。あとは、フルコンさん、かな。当たってるかな。フルコンさんは、ザムさんとフルコンさんっていうのは、その、すごい高度なことやってたら面白いけど、はい。はいはいはい。しました。もうちょっと話を。はいはいはい。ごめん、バグった。はい、あ、はい、はい。あらららら。うん。うん、今死んでない一応死んでなくて死んでない、まあ、はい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 あ、あどうぞどうぞ、はい、どうぞ、あ、まあ疑われてるもいいからして、だから僕もだからガムと殴り合いたいところではあるんですけれども、うん、ただシールズ側から回ってきてレポートボタンが光ってちょっと探してる間に見つけられたんだけど、うん、ザムさんエレクトリカル側から来たって言ってたよね。違う、カフェテリアから来た。カフェテリアからストレージを流れた。あ、じゃあザムなんかな。いや、なんかうん、うんうん、エレクトリカルじゃなからってなんか言う。だから停電があったから、うん、そのカフェテリアからストレージ、うん、エレクトリカルの流れで、うん、なんでレポートボタン押さないのかなって思っちゃう、うん、普通に、うん、なるほどなるほど。マオさん目線だとフルザムローラーでもいいかなとか思っちゃうんですけど、うん、まあでもそれでもいいよ、うん、俺は、うん、全然、うん、でもねフルコンさん、あれ、チクシは、え、でもね、ちょっと待って、うん、違うような気がするって言うてるしな、ちょっと怖いのよ、怖い怖い。ザム、うん、うん、ザムさんとちょっと行動して、はいはい、うん、エレクトリカル解除したんですよ、一緒に。うん、で信じてほしくて、リアクターまで途中で行ったんですけど、はい、うん、殺されなかったじゃん、殺されなかった。俺は殺されると思ったから逃げた。地区に。なるほど。後ろなんじゃないかなとは。あ、でも結構一緒にいたけど、まあ、殺し、うん、なんかそういうのなかったな、とりあえず。でもなんかちょっと怖いかも、ちょっと弱そう。俺はでも、ちょっと一応、フルコンさんに入れるわ。わからねえな、見てねえからな、本当ね。これ入れられない。まあ、ザムさんは違うでしょ。フルコンさんとあの語り口少ないね、最後もちょっとわからないなっていう、こうベルクラさんです。ダブル。よし、直しに行くか。ベルクラさんとフルコンさんです。あ、終わった。あー、これダボキウス怖いな。あ、リアクター、あ、ドジゾウさんいる、それならいい。1,2,3,4,5 OK。 あー、でもここで結構ちょっと時間作ってんな。ちゃんとやってんのかな。閉められた、やばい。はいはい。はい、んー、マオさん、はいはい。はい、なんかロアに魔王の死体が転がってたんですけど、ロアに、ロア近い近い、あ、ロアス、ロアス、ロアの左下っす。ちなみに僕、右側にいたんで、はいはい、魔王さんやれる可能性は低い、低いじゃない、右側、まあ最後にドア閉まったんですけど、あのリアクターと、うん、あの、うん、とロアの下、うん、そこのやつがあって、はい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 、俺隔離された状態であって、はいはいはい、で魔王の死体見つけたんですよ、左下に。でそこを通ってったのが、うんうん、フルコンさんと、うん、うん、フルコンさんとドシゾウ通ったけど、うん、ロアの死体には気づかんかった。あ、結構奥だった。一緒に通ったの、うん、あ、二人通ったの見た。で、そこ後ろ閉じたっしょ、ドア。
あ、気づかなかった。後ろが閉じた。俺も閉じてた。あの、エレクトリカルに入った時に閉じて閉じ込められた状態。うん。そう。で、なってたから、見えなかったかもしれないけど、まあ。イグサムソンじゃないのって思っちゃうけどな。あの、だって一緒に通ったもん。うん。そうだよ。ワインチの。まあ、その前に殺されてたのかもしれないですけど、まあ、とりあえず撮ったのはその2人っていうこと、うん、結構見えなかったんかもしれないけど、うん、見えなかった可能性はメルトダウンした時にはなんかメルトダウンのとこ行った時にはなんかなかったと思うんだよな、下へあれ、うん、あの下から上上がってったんですか、これまたロアから、はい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 、もう一人誰かロアから行きませんでした、あれ下から行ったのはトシゾー行きましたよ、うん、なるほど。でもその時もやっぱ見てないし、まあ上から行った時も見てない。見てない。たまたま見えてなかっただけやったら怖いけど、そうじゃないんやったらイグザムさん怪しくなっちゃうな。そうなんや。まあでも俺からするとやっぱ今までこうお互いフルコンさんを殴り合ってるんで、フルコンさんがすげえ怪しく見えてくるのは。それは殴り合いになるわな、ここは。うん、まあそうですね。今回に関しては俺、トシさんとマジで一緒に歩いていったよ。ああ、本当に殴り合い。確かに、リアクター直しに行くときに、真央君の姿見てないから、確かに最初、もっと前から死んどったんかなっていう気もするけど、でもこれも、スランと。わからねえ。ちょっとわからんな、これ。わからねえぞ。どっちや、わからん。わからねえ、これ。見てねえ。これ入らんな、どっちにも。これわからんぞ。いや、プルコンさんとベルグラさんじゃね、ベルグラさんはもう俺の完全なあれだけどね、語り口がもうメンタリスト見てるよ見てるよ。じゃあこう4人でみんなでアドミンでザムさんじゃない気がするからね。さあカードスラッシュ、俺今回調子いいな、いいぞ。二人いた。誰もいない。OK。怖いな。めちゃくちゃ怖いな。なんだ。お、ブッチクさんの存在を忘れてる。はいはい。はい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 。このままだとまずいんで、うん、うん、見た方がいい。わかる。はい、うん、はいはい、うん。で、僕、ザムさんは多分白だと思うんですよね。うん、うん。クメ線だったらね。なぜですか。うん。でも、途中まで本当、最初一緒に動いてて、キルするタイミング、うん、結構あったんですよ。はい。あ、2人で移動してて、ね。うん。ホワイトあたりでもやれたし、リアクターでもやれたしで。うん。うんうん、リアクターからちょっと分かれちゃったり、その後の行動は分からないんですけど、うん、え、でもリアクターになるまでって、あの、うん、全然クールタイムの時間帯じゃない？あれですね、最初の、うんうん、解除した後です。うん、まあ、うん、確かにザムさんと僕も一緒にいてやられなかったんで、うん、ちょっと白目に見てるんですよね、うんうん、ザムさんは。アドミン、ストレージ、エレクトリカル、ロアエンジン、リアクターまではザムさんと本当にいたので、うん、間違いなくザムさんは白かなとは思うんですよ。うん、で、うん、でもそれで言ったら俺が黒だったとしても、それまでにやってないんだし。うんうん、え、ちなみに別に やらなかったってあんまり白くならないですよ。うん、ここでやらなかったって。正直、うん、うん、結局はやった人の話、最後に誰をやったのかという話なんで、うん、魔王を誰がやったのかという話なので、俺が黒だったとしてもそこまではやってないんだから同じことが言えるはず、うん、うん、だから、まあ、別に何の理由にもならないと思う。まあ、俺はもう正直俺は結構もう変えるつもりないんで、うん、俺はフルコンさんに入れるんですけど、うん、プラントね。俺はフルコンさんに入れますよ。でもし俺を信じてくれるんなら賛同してもらえると俺は嬉しいです。でもね、さすがにもう釣らないといけないんで、ね、これはね、ねえ、ベルクラさんはちなみに何もないですか？特に。いや、何もないですよ。いやー、これまずいな。どっちの言い分を信じていいかわかんない。これボタンもなくなるよ。さすがにやばい。これあれだな、押さないといけないね。押した方がいいよね。で、ザムさんもほら、動いてないから。いや、動いてない人はもう怪しくないでしょ。ナイス！
やこれでインポスターから議論しましょう、ね、これは、はい、いいと思います、うん、いいね、確かに確かに、はい、うん、歳三さんはなんかどっち、うん、どっちの方が黒く見えるとかあるんですか。あのね、そのリアクター行って、ほんでエレクトリカルに行くとき、確かにフルコンさんと一緒に移動したから、うん、そう、うん、っていうことで言うと、うん、イグザムさん怪しいってなっちゃうんやけど、でも、うん、ほんまにたまたま真央くんの死体を見つけられてなかっただけなんやったら、全然フルコンさんもあるってなっちゃうから、うん、あ、うん、かなり、それになると誰でもできることになるし、え、つか本当に一緒に行ってたから、キルリアクターも僕行きましたよ、そういう風に、うん、そこはほんまにね、だいぶだいぶ、じゃあリアクター直したのはベルクラさんとフルコンさんが、はい、あの直しは見た、俺も見たけど、うん、って感じ。そう、あの白、うん、そうなんよな、またちょっと僕があのふにゃふにゃしてるとこあるかもしれないですけど、マジで初手、うんうん、の方もあの本当にあの切るあの死体位置が微妙に分からなかったのと、うん、あのザオさんの着てた方向からちょっと他の可能性も追ってたっていう、ちゃんとあの村のこと考えて動いてた、うん、あっていう考え方と、うんうん、2個2キル目に関しては本当にあれですね、リアクターやって一緒に向かっていってたわけやから、うん、切るタイミングがないっていうのは信じてほしいんよな、マジで、まあ、俺に関してはもう確実に、うん、あのフルコンさんが死体に絡みすぎてるとしか言いようがない。ゾロは一緒じゃん、うん、まあまあ俺が毎回報告してるのもありますけど、それでもさすがにちょっとないんじゃない、でも合わせんとね、完全に、俺はフルコンさんに入れます、もう先に言っておきますけど、俺もガムに、うん、ガムさん、僕フルコンさんが入れたと、そうだよ、いやわかんない、フルコンさんかベルクラさんが多分あれですね、もうベルクラさんどうするかって感じです。俺でもさ、いや私トシちゃんのフルコンさんと一緒にっていうあれが、いやー、うん、それなんじゃないかと思うんだけど、2人おるんでしょ、イクサムさん変わってる人の人数が多い気がすんねんな、イクさんが変わってる気がする、圧倒的に、いやーじゃあ分かんねえ本当に、うん分かんねえぞ、ベルクラさん、いやあの語る口はベルクラさんだ、俺は自分を信じよう助けやろう、あ、暗くしないで、いやどうなんだろうな、いいと思うんだけどな、今のうちにやっちゃうぞ、そんなねこの状況でバンバン殺せないはず、あっ、ほらそうや、語り口もそうだね、やっぱりね、もう語り口がもうベルカさん怪しいからね、マオ君いつやったの、いつ死んだ俺、俺がロアエンジンで下のタスクの方に行ったタイミングでフルコンさんが俺を殺して右に行ってトシちゃんと合流したのよ、リアクターの後、リアクターの後、そう、リアクターの後に下に行ってフルコンさんと俺が下に行ってこれタスクやって、俺マジびっくりしたもん、人望のなさにびっくりした、人望のみでやられたっていう、人望でマジか、最後にここで覆えると思ってずっとここに中で、あ、3-3かこっからやべえとか思ってたら、なんか普通に死んでない、俺も最後覆えるとは思うから、なるほど、悩みましたけども、じゃあ行きましょうか、次、はい、お願いします、はい、お願いします、暖かな日を灯す、カラフルな日々を知る、どうして